はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイナルファンタジー4ピクセルリマスター、バブイルの塔ですね。ルビカンテを倒してクリスタルを手に入れようとしたら落とし穴に落とされてしまいましたというところから始めていきます。で、上に宝箱があるんでこれ回収してハイポーション、ハイポーション結構多いな、宝箱で。地底まで落とされて、地底の7階か。ここはミステレクがすげえいっぱいいる。エッジは多分無理だよね、火力的に。ゲッ、バトルスピードが遅いまんまだ。メーターの上がりが遅すぎる。ってかセシルでも無理か。普通にマザーラミアだったからラミアが生まれた。リディアレベルアップ。知性はねまだ全然99にいってないからね。なんだ、いっぱい手に入れたぞ。ちょ、コンフィグ、バトルスピード、違う、バトルモードはウェイトでいい。で、バトルスピードは速い、メッセージも速い。前回大して意味なかったかな、ここら辺の変更は。で、地下6階だから上に登っていってんのか。やっぱりセシルをねもうちょっとレベル上げたいんだよね。まあでも割と上がってはいく。どちら、左じゃなくて右に宝箱が見えたっぽいんだな。ミスリルゴーレムとか買ったそう。ヒットポイントあるな、4000とか。こいつも大賀系なのか。ハイポーション、こんななんかぽい宝箱でハイポーションとか。先制攻撃チャンス。この辺の敵になればもう一人にしちゃえばだいぶレベル上げは楽だと思うけど。エッジだけ桁が違うよな、経験値の。これは新型飛空艇、こいつで脱出しよう。敵の飛空艇、エンジンがかかるところがイカれてるよな。罠じゃないかしら。ファルコン、てかシドがいなくてもさ別に新型飛空艇とか作れんだねっていう。さて、それで飛べるようにはなったんだけど、これ溶岩の上がねいけないんですよ、敵の新型飛空艇といえども。そこはやっぱりシドがいないからゆえか、だからあそこに格納されてたのかな。まあ、とりあえず城へ戻りましょう。地上へも行けないんで今。普通だな、凱旋だというのに。王の間、待ちわびたぞ。クリスタルの奪還失敗しました。強引に開けようとしている。時間の問題、先にクリスタルを取ってきてほしい。何か、首飾り、首飾りが鍵、最後のクリスタルを守らねばならん。やってみます、ルーカの首飾り。敵の主力を食い止める、南西の封印の洞窟。いや、その南西の洞窟に行けないんで、じゃあどうするかというと外に出てしまって、あれどっから行くんだっけ、あの医務室に行きたい、医務室に。だってこっちって、あ、こっから行くのか。でシドが寝てますと。なんじゃ飯か。地底の確かに味ってどうなんだろう。なんだこのジジイ、エブラーナ王子。リディアの尻に敷かれとる。ゴルベーザ、四天王は倒した。エンタープライズは地上、敵から奪った飛空艇では溶岩の上を飛行できない。ここにある材料でいいの、ミスリルが必要とか言ってなかったっけ。
心配なさそう。てか飛宮艇技術とかわかんのか、ドワーフが。ぶっ壊れそう。てかエッジも借り出されてる。そういやそうだったな。材料があるのかって話だよね。でもミスリル取ってきたのかな、上に行った時。死んだ。シド、さよなら。じゃあ飛宮艇に乗って行くっちゃ行くんだけど、先に寄り道をしておこう。ファルコンに乗って、どこへ行くかというと、ここに洞窟があります。あとはここにも洞窟があります。あとはここにも洞窟があります。と右下の方にもちょっと村というか町というか小屋というか、この大陸のここにあるんで、1個が封印の洞窟で、1個が、ちなみに町がここにあります、シルフの洞窟、1個は幻獣界の洞窟。ちょ、武器見てみよう。アシュラが売ってる。二刀流にしとくか。オーガキラー売ってんじゃん。でもオーガキラーよりさ、なんか槍の方がいい気がするんだよね。で、杖よりはリディアはやっぱロッドがいったか。邪魔くせえこいつ。どけマジで。いや何こいつ、超邪魔なんだけど。防具屋に行けねえし。超めんどくさいんだけど、ここの防具屋行くのに。で、ダイヤ、あ、普通に持ってねえじゃん。2つ買おう。金はいくらでもあると思ったけど、そんなにすげえあるわけじゃねえな。金の髪飾りここで売ってんじゃん。え、待って、ダイヤの腕割って、エッジもそれできんのか。で、最強にするとブラッドランスになるんだよね。で、最強を、最強を、最強を、これ変形のロッドにして知性を上げよう。で、最強 OK。 この邪魔くせドワーフ。で、ここが封印の洞窟で、ここがどっちだ。ちょっと先にシルフの洞窟に行っておきたい。ご厳重の洞窟か。じゃあこっち。シルフの洞窟で、ここは変なね、毒みたいなのがあって、これダメージ食らうんですよ。そこそこ食らうんで、どうするかっていうとレビテと。で、普通にやってるとね、多分まだレビテと覚えてないんですよね、この段階だと。ちょっとめんどくせえやつが出てきたな。ゲコゲコの泣きみたいな。で、東堂を唱えてくるっていう。聞いてるし。聞かん。落としてくれた。やはりここは、リディア、魔法唱えておくか。クエイクで多分十分だよな。エーテルドライ持ってる。怪獣図鑑、天使の矢。あの宝箱出てとんだ。隠し通路から行った気がするな。で、一発で倒せないか。フォーリーが全体にかけらんないからね。
クエイク十分だ。一回下に降りちゃっていいのかな。もうさすがにここら辺の地形は覚えてない。でレビテ取って回が変わると切れちゃうんでかけ直す。クエイク上か下か、一回上に行こう。上に行けば宝箱ゾーンに、いや違うかな。ちょっと待って、レビテドで、あそこはなんだっけ、あのテントゾーンでしょ。宝箱1000円、コテージ、てかセシルとカインももう攻撃する必要ないかな。とりあえずクエイクで一掃しよう。てか死にそう。ま、寝とこう。さっき手に入れたからコテージ。でこれでレビテとは大丈夫か。いけた。これでここは取れる。エルフィン棒、ちょっと防御防御防御クエイク防御 OK。 いやー、これリディアスどうなる。回復になって、クエイク効果がなかった。めんどくさすぎる。ちょっと待って、こいつほんとめんどくさいから逃げよう。速攻でクエイクを唱えないとこういうめんどくさい事態になる。カエルで魔法を唱えられないっていうのがちょっと厄介で、これエスナ使うとさ、あ、大丈夫か。レビテとも治っちゃうんじゃないって思ったけど。でこっちの下へ行くか。モールボール、モールボールも厄介だからね。状態異常がやっぱり厄介。経験値はいいな。でなんでここの高いのが開いてんだ。超謎。こっちに来て、結構あれだね、分かれ道が多いね。ここは出た、一発で倒せなかったのか。え、クエイクもさ分散するそんなんある。もともと全体攻撃でしょ。だってもう一回、ちょ、エッジがあれになってる。はやっ、これもう無理だ、無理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 。まさかこんなに苦戦するとは思わなかった。死んで一発で死んだんだけど、めんどくさいここ。万能薬があった気がするんだけどね。どこだ。 あった、一個しかね。ローザで、エスナで、まあ、直しとこう。アレイズ、これ、あ、一気に直った。突然モンスターが現れた。マジか。あー、攻撃に立っちゃってる。ベストくせえ。こんなめんどくさいやつがいるとは。しかもリニアが。直せ、直してくれ。いや、またかよ。これは集中的に。こいつ早えな。
えなくなってピトードしか使えないんだ。こいつを狙ってこう。倒せない、結構強え。カエルごときは多分一じゃさすがに死なない。厄介すぎんだろ。で、メイジマッシャー、メイジマッシャーってカエルがリアルだな。エッジだよね。そうだね、知性が上がる、まあ、忍術用ってことか。忍術って知性必要なのかな。ちょっと待って、これ一回めんどくさい。こいつ草引きが最悪なんだよな。リボンがないからね、まださすがに。リディアのクエイクがなんか速攻で発動してくれればいいんだけど。レビタブって8か、まあまあ大して使わないね。エリクサで、こうやって防御、この時にゆっくりやる。クエイク防御防御。煙玉、あれなんか来ちゃった。なんかある？ない。敵出るんかい。そりゃそうだよね、別にただダンジョンだからね。シルフの家、人間、猫の爪、地獄の爪。何しに来た。ヤンは渡さない。入り口で倒れていた。それっきり目を覚まさない。ずっと看病している。私たちの愛じゃダメなのかしら。ヤン、でここ確か地上に戻れるんだよね。地上に戻れるんだけど、宝箱回収してないから回収しに行こう。エーテル、ハイポーション、ソーマの雫、珍しい金のリング。お、いいねいいねいいね。北極の風、ハイポーション、乙女のキス、妖精のロットで、こっちはいけない。万能薬2000円、ボムの魂3000円、乙女のキス、エーテル、乙女のキス、怪獣図鑑、非常口で、ここの穴から落ちる。いてー、レビテッドかけ忘れた。よく忘れる。でこっちも行けて、こっちも行けて、どっちだこれ。モルボルのさ、臭い息をかけられると攻撃になっちゃうんだよね、混乱して。その名残、いや意味ねえわ。でここ行って隠し部屋、いたエッジの一目がもうやばい。モンスタードリームエビス6体か。これだったらクエクで一掃できるでしょ。やっぱりちょっとね、炎症時間があるよな、クエク。召喚魔法とクエクだったらどっち。赤い牙モンスター、モルボルがたまに倒せないからね、クエク一発で。4000じゃ無理だよ。そうだな、やっぱり敵の数が多かったからか。これでエッジも、あ、そう、攻撃になって次自動にやると攻撃になっちゃうっていう。レベルアップ、ローザ75、円月輪、カエルになってる。モンスター、ここ全員モンスターか。もうみんな攻撃しだすからな。白い牙、
モルボル4はかなりの強敵だ。やばい、これリディアがやられたら終わる。あぶねー。で倒せるかどうか、3体一気に。いや、むしろ1体しか倒せねえ。やられたリディア。でもあとはカインが殴ってくれれば倒せるはずだ。4000、1人4000か。アベンジャー、もはやなんだかわからん。とりあえず装備しよう。明治抹茶円月院。アベンジャーって何？ちょっと整頓で確認しよう。武器っぽいよね、見るからに、聞くからに、響き的に。ただ何のやつなのかがわかんない。あ、普通に剣か。強戦士、なるほど、楽勝だな。じゃあ魔法回避、回避率がゼロになる。いいや、しょうがない。あ、なるほど、両手剣だから左に盾が装備できないんだ。そういうのもあるんだ、知らなかった。ちょっと待って、攻撃しちゃってるよ。防御防御防御。セシルは強戦士しておこう。ちょっとあれかな、反撃ファイラかな。エッジか分身覚えた。分身はブリンクだね。青い牙、青い牙とかさ、ここら辺もう使わないよね。攻撃あるのに。セシルは晩酌かかってるってことは攻撃力は上がってるってことだから。でメデューサの矢、メデューサの矢とかいっぱい持ってんだけど。で出てきましたと。一応ここのフラグは立てておかないと、ヤンの奥さんに会った時にフライパンくんないはずなんで、やっておく。であとここに小屋みたいなのがあって、ククロの家、夜だけ夜もまだ別にって感じだけど。師匠やる気なくしている。万能薬1個しか持ってなかったかな、さっき。世界一の鍛冶屋。世界一の世界って結局さ、地底のことでしょ。上の世界は意識してないと思う。でここに相馬のしつけ、アダマンタイトありません。アダマンタイトがあればエクスカリバーを作ってくれる、伝説の剣から。でそのアダマンタイトがどこにあるかって言ったけど、地上に行けないからまだ無理です。さてそれではちょっと次は幻獣の洞窟へ行きますか。というところで今回はこれで終了して、次回幻獣の洞窟のところからやっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。